てんちゃんは欲しいものがある。さっきからずっとガン見して狙っている。でも机の上にあるから短足なてんちゃんには頑張っても取れない。前足を机に乗せても取れそうにない。取れないよ。机の周りを走って回ってもやっぱり取れない。取ってちょうだい。かわいい視線を向けてみる。かわいすぎるから取ってあげようかな。てんちゃんのおやつ。